今の太刀筋。どうしましたレディーさん。いや、
生きている野党はいる。ここにおります。あの剣筋。領主とはこの地。そうだ。それで貴様らは。だってよ。黙れ！これが、レディ様。ランス。でしたら。私が。そうです。私の、進むべき道は。私の力、ご覧いただけましたか？少しはランス様に近づけたかな。立ちふさがる敵は蹴散らしてみせましょう。本当だ。討ち取られたのか。レディ様。戻ったぜ。ケイラ。ありゃ、もうダメだ。多分な。そんな。いろいろ調べてみたんだが、どうも出奔してる時。そんなことしなくても、すでに王子本人の手で殺さ。そんな。
疑うなら自分の目で見てみりゃいい。あのラングリッサーの影。バルディアとその将兵に次ぐ。レディン様、嘘じゃ。これより総攻撃を仕掛ける。バルディアを滅ぼす。その決意が揺らぐことはない。我が命に従い、その姿を現せ。指示をお願いします。レディン様のご意志に従います。我が命に従い、その姿を現せ。僕、頑張ります。